まあ、薬指スタートでも小指スタートでもいいんですけど、ちょっとここ距離があるんで小指でも OK です。ただ人差し指でいった方がいいですね。中指にしないで、で8、指倒すように、ここも弦飛びですけど倒して、ここで薬指に変えておく。でまた小指に戻して薬指チョーキング。ここ10なんで、ちょっとずるっとずれるように。常にピッキングは楽に柔らかく。